これ最後。今度は横が入らん。もうそうじゃろうな。よく入らんと思う。足しか入らんのが悲しい。ばっかり気になる。上がった。ほら。すごいな今。流れたよ。これ半分流れる。ほら色が流れるすごい。うん。すごいすごい。すごいすごい。わあすごい。きれいきれい。おお、すごい。終わった。
船の上大変で。終わりだなこれな。終わりで出る、あそこに出た。最後はそうだったけど。花火が一番好き。花火が一番好きな。笠岡夢花火って書いてある。全然車動きよらん。車全然動き全然動きな。帰れんだろうなこれ。めちゃくちゃめちゃくちゃなんか釣れそうすげえ釣れそうなこれめちゃくちゃ大きい魚がすげえ器用ですいやいや海を見るとあ、まだ。